ヨーロッパは過去の戦争で都市が廃墟になった時も完全に現代式の建物を建てる代わりにかつてのあのクラシックな外観のまま復元させた場所が多いでしょう。そのような建物は美しくロマンテックではありますが、まさにこれが今回の問題の原因の始まりとも言えるでしょう。パリとロンドンは40度を超える殺人的な猛暑に苦しんでいます。今までヨーロッパの夏を比較的穏やかな気候が保ってきた理由として北極の冷たい空気と大西洋の影響、そしてジェット気流にあります。しかし地球温暖化の影響で北極が速い速度で変化していきながらヨーロッパの天気に影響を与えるジェット気流と大気の循環にも変化が現れています。このような状況でヨーロッパの主要国の家庭用エアコンの普及率は未だに低迷しています。普段からエアコンを使用している私たちからしてみれば到底考えられない光景ですよね。では暑いのになぜエアコンを使用しないのか。最初の理由としてヨーロッパの住居環境そのものにあります。ヨーロッパには100年を超える建物が非常に多く、また築数百年経っている建物に今現在も人々が暮らしています。そのため歴史的価値がある建物の外観を変えたり簡単に壁に穴を開ける行為そのものに対して厳しく管理されています。持ち家の人に対してもその許可が下りるのは簡単なことではありません。実際にヨーロッパの一部学校や公共機関ではエアコンが当初から設置されていなかったり、猛暑警報が発令されていても短縮授業や休校という対策にとどまるケースが非常に多いです。暑いなら日程を調節すればいい、建物を改築することはできないというマインドです。そしてこのような規制をやっと突破しても問題解決には至りません。2つ目の壁は人とインフラです。エアコン普及率、イギリス4から 5%、ドイツ 5%、フランス20から 30%、イタリアとスペイン 50%、イギリスとドイツは悲惨な水準で、フランスもやはり同じような水準です。近年、相対的に暑いイタリアやスペインはエアコンの普及率がどんどん上がってきている状況です。ヨーロッパ全体を基準にしてみると、20% ぐらいが普及されているという統計が出います。このような状況により、専門の設置技術者と関連している業者も不足しています。実際にあるイギリスの住居者はロンドンでエアコン設置を頼んだが、ロンドンではなくそこから3時間かかる他の都市の技術者しかいなかったとも言いました。ここに設置費用、高い電気代はやはりエアコン使用を思いとどまらせる要因の一つです。そのため多くの人々は最初から大型システムエアコンを設置するより小さい移動式エアコンや扇風機のような一時的な代案を選択します。しかし猛暑がやってくるとこのような製品でさえ早いタイミングで売り切れになることもあります。結果的にヨーロッパは長い期間守ってきた伝統の壁を打ち破りエアコン普及率を上げて今より良い暮らしをするかということについて板挟みになっています。皆さんは伝統と快適さどちらを選びますか？